五条殿じゃねえか。テイラー、元気か？いや、最悪だぜ。クーリの野郎に見張りをやらされてよ。ったく、ドックを守る必要なんて本当にあんのか？まあ、楽な仕事じゃないが、お前ならできる。だろ？まあな。で、そっちはどうだ？バイクで、またずれとかになってねえか？ドックに見てもらおうか。耳はどうだ？え？聞こえないんだ。冗談だよ。もう痛くねえんだ。ドックに薬もらったよ。最高だ。大丈夫だって。そうか。そうだ、そのさっき少尉を見たぜ。ドックから何か受け取ろうとしてた。知りたいって思ったよ。わかった、ありがとうな、テイラー。またな。もう大丈夫だ、心配ない。喧嘩はまだするなよ。約束はできないな。そのセントジョン、考えてたんだが、久しぶりに外に出たいんだ。体がなまっててな。まさか、本気で外に行きたいって？こう見えて昔はバイカーだったんだぞ。わかった、じゃあ行くか。五条、ドック、どこに行く？大佐、久しぶりに調達に行こうと思って。五条と一緒に。いや、ダメだ、それは認められない。いや大佐、分かってくれ。ドック、お前の代わりはいない。何かあっては困るんだ。でも大佐、俺がちゃんと。却下だ、五条。マシュ、自分の身は守れる。気持ちはわかる、だが何かあってからでは遅い。お前を失ったら私はどうしていいか。たる同志たちよ、私はここに祝したい。我々の勝利は目前だ。クーリ大尉は献身的に務め、我が軍を訓練した。ウィティカー少尉は数百のフリーカーを一瞬で倒す生物兵器の開発に取り組んでいる。ウィーバー少尉はフリーカーの大群を丸ごと焼き尽くす兵器を開発中だ。まもなく我々は守りの戦いから攻めの戦いへと移行するのだ。これからは我々がフリーカーとの戦いを制し、世界を人類の手に取り戻す。そして神は言った、それを撒いた敵は悪魔である。収穫とは世の終わりのことで、狩る者は見つかりたちである。つまずきとなる者と不法を行う者と、ことごとく三国から取り集めて炉の火に投げ入れさせるであろう。そこでは泣き叫んだり歯がみをしたりするであろう。我々弟子討つ軍民兵こそがその復讐の天使となるのだ。我々が悪しき者を狩る。以上、解散だ。もうダメ、行き詰まりよ。
手伝えることない。 DNA 合成機持ってたら別だけど。ああ、ならフォートクラマスの自動車部品店で見たような気がするが。リーコ、そんなところにないわ。またからかってるのね。本当に心当たりがあるぞ。本当に？ああ、クローバーデールのラボだ。ああ、名案ね。クローバーデールは山の向こうだけど。ああ、山なんて越えられるわけがない。山の越え方を知ってるのね。なら連れてって。それは命令か？ええ、じゃなくて、違う、そうじゃない。どっちなんだよ。わからない。連れてってくれるの？厚着しろよ。ねえディーコ。おい、またありがとうって言うんじゃ。準備ができたら教えろ。どこかへ行くのか？大佐、大尉。はい、これから必要な機器の回収に行ってきます。なるほど。仕事はどうだ？ええ、好調よ。リーコ、セントジョン伍長の助力で順調に進んでるわ。彼をつけてくれてありがとうございます。ウィーバー少尉の方も順調らしい。今週末には新たな兵器のテストを行うとか。私もすぐに準備できるわ。少尉、お前はどんな機材よりも貴重なんだ。機械は買いが利くが、お前は効かない。大佐も知ってますよね。自分の身は自分で守れる。行ってこい、少尉。では、ウィーバーの兵器を見てみたい。報告も兼ねてだ。本当にお前が言うほど。なあ、嫌にならねえか？何が？上官への礼儀だの、敬礼だの、階級や軍服だって、今さら何の意味があるってんだよ。昔軍隊に入ってたんでしょ？それとは別だ。なんで？さあな、昔はもっと人がいた。だから軍隊があるのはまだわかる。今の方が意味があると思う。そうか？世界はこんなにひどい状況なのよ。秩序や規律を守ろうとしなきゃどんどん壊れる。これまでたくさんのキャンプを見てきたが、大佐なんかがいなくてもみんなうまくやってたぞ。ビーコンが軍服や階級に意味がないとか言うとはね。どうしてだ？モーターサイクルクラブに似てると思って。だってロードキャプテンとか階級があって、お揃いのパッチとかタトゥーとかも軍服みたいなもんでしょ。揃ってバイクに乗るときは軍隊みたいだったし、まあ軍隊にしては派手だった。言われてみりゃ、まあ確かにそうかもな。キャンプに来た時、クラブのジャケットじゃなくて驚いたわ。ずっとあれを着続けるのかと思ってた。世界の終わりでもね。ああ、大佐に掛け合って特別にあれを制服にしてもらうか。そうしたら。あれ、山から来た時もあった？あの時はそこに配属されてた奴らが熊に。おい、お前ら、エンジンを切れ。引き返してもらおうか。ここから先は誰も。誰も何なの、伍長？あ、少尉とは気づかなくて。大佐の命令で無断外出者がいれば必ず止めろと。私が離隊するとでも？いや。なら道を開けなさい。伍長、何をグズグズしてるの。さっさと道を開けなさい。あ、はい、すみません。報告はしておきますよ。勝手にしなさい。ちょっとまずいかもな。何が？あいつ報告するって言ってたが、マーシューが怒んじゃねえか？大佐が怒るのは、士官に対して尊大な態度を取る兵士よ。あ、すごい。どうした？いや、ただ
ここからの眺めがすごすぎて。そうだな、俺は全然気づかなかったな。どこも同じに見える。どうしてこんなに綺麗なのに。まあまた朝が拝めてよかったんじゃねえか。あなたも一日中顕微鏡を覗いてたらもっと感動するわよ。感動はしてるさ。生きて夜明けを迎えられるってのは死ぬよりマシだからな。正直に言うとね、私も新しい一日に希望を持てないことがあったの。ああ、わかるよ。そんな時でもなぜ前に進めたの？ああ、どうしてかな。ただ単に諦めが悪かっただけかもな。何かあったでしょ。俺は一度諦めたんだ。でもその後ブーザーが腕を失って、あいつを見殺しにするわけにはいかないだろう。生きる理由なんて一つもないのに、それでも必死に生きるブーザーを見て、あいつをがっかりさせたくないって思った。だから前に進むしかなかったんだ。そうしてるうちにサラが生きてるってことを知って、その時本気で自分を殺してやりたいって思ったんだ。何言ってんの。本当だって。でもサラが俺の指輪を持ってるって思い出して諦められないって思った。指輪を取り返すまではな、結局ダメだったが。バカね。だろ。でもこれから状況は良くなる。そうか。そう、私たちはこの戦いに絶対勝つの。それ自分に言い聞かせてんのか。そろそろ着く頃じゃない。ああ、もうすぐセルセントンネルだ。道開けんのを手伝ってくれ。ひどい。ありゃ警告だ。リッパーどもの仕業だな。何？リッパー、イカれたカルト集団だ。自分たちの体に傷つけてフリーカーを崇拝してた。でまあ奴らの教えを拒むとこうなるわけだ。信じられない。もういないぞ。さ、手伝ってくれ。ええ。しっかり捕まってろ。これはかなり狭いぞ。まったく、これじゃ車の運転はとても無理ね。ここはまだマシな方だぞ。ブーザーとオールドベルナップにあるトンネルをよく通ってたんだが、あそこはネロの検問所があったせいで2キロくらい車が渋滞してた。フリーカーにとって格好の餌食だ。むごい話ね。まあそんな死に方やだよ。嘘みたい。またここに来るとはね。と、まだ電気が通ってるみたいだな。ええ、それはそうでしょうね。屋上にソーラーパネルがあるから
原子力発電機があるって噂も聞いたことあるけど見たことないわ。それじゃどうやって中に入るんだ。まあ見てて。電気は通ってるんでしょ。サラ・アイリーン・ウィテカー ID2007659。 こんにちは、サラ・アイリーン・ウィテカー。クローバーデール研究所にお帰りなさいませ。最終ログインから751日が経過しています。お待ちください。俺が覚えてるよりもハイテクだったんだな。そうでもない。アイリーンに知性はないの。高性能アプリみたいなものよ。アイリーン、人工知能応答インターフェースのアイリーン。嘘でしょ。どうした。ちょっとこれなんだこりゃ。食べ物がこんなに。サラ、どうして。これってこんなものが。考えシステムよ。自動化されてるの。電力がある限り勝手に育ち続けるわ。おい、すげえな。全部揃ってるじゃないか。ここには食料、水、電気、バカでかいフェンスまで。驚いたな。誰も住み着いてないとは。電気が通ってるからでしょ。8000ボルトの電流がここを守り続けてたのよ。ねえ、来て。感染してた。だからあんなに攻撃的なのよ。それは厄介だな。静かに動けば大丈夫だと思う。なら行こう。ええ。一体何があったんだ。さあね。なんだ。サラ、これはここの職員だよな。知り合いか。ええ、知り合いよ。さあ行きましょう。あいつらは逃げようとして誰かに殺されたのか。そうね、そうみたい。じゃあ撃ったやつもここを封鎖してただ出てったってのか。私だってわからないわ。サラ・アイリーン・ウィテカー ID2007659。 嘘、開かない。こっちのも試しましょう。なんでその、アイリーだけ。なんでそいつは正面ゲート以外使えないんだよ。まだ使えるだけでも驚きよ。 IT 科の人たちが
アイリはいつもダウンするって愚痴ってたし、今はメンテナンスもないのに2年も作動してたなんて。なんでよ、どうして承認されないの？なあサラ、ここには誰も入れないって言ってたよな。ええ、なんで？もう中にいるのかも。信じられない。きっとそうよ、締め出されてるんだわ。ねえ、中に入れて。襲いに来たんじゃないし、すぐに出ていくから。聞こえてるんでしょ？なあ、他に入る方法は？ええ、考えがある。こっちよ。やつらはそこも封鎖してるだろう。そもそも封鎖されたんじゃなくて、ただのバグかも。それに非常口は封鎖できないの。ここの安全規約で決まってるのよ。ほら、あった。あとはあそこに登る方法を探して。おい待て。ああ、今金具を壊す。見事ね。やったことあるの？ああ、何度か。なあ、俺が先に入るべきだと思うんだ。駐車場で何があったのかは分からないけど、誰かがあのフェンスを越えて入ったとは思えないから。中にいるのは知り合いよ。もしジムがいるなら入れてくれるわ。ジムだって？あの警備員のジムか。お前を迎えに行ったあの時、俺を撃とうとしたやつだろ。それは昔の話じゃない。あれからいろいろ変わったわ。ああ、悪い方にな。サラ・アイリーン・ウィテカ、 ID2007659。 こんにちは、サラ・アイリーン・ウィテカ。クローバーデール研究所にお帰りなさいませ。最終ログインから7分が経過しています。お待ちください。ねえ、言ったでしょ、他のドアは壊れてたのよ。いい？そんな、嘘でしょ。全言撤回か。この世界では誰も信用するな。最悪を想定しておけ。これで納得したわ。奴らの注意をそらすんだ。警報レベル。了解。終わったら相手する。タイルの発砲を確認。警備スタッフはメンテナンス棟へ急いでください。ねえ、余裕があったらあのスピーカーを撃ち抜いて。うるさくてイライラするわ。本当ね。オッケー。警告、施設への侵入者に対し武器の使用が許可されています。警告、施設への侵入者に対し。使えそうだ。大丈夫か。警察に通報しました。まもなく到着します。抵抗しなければ危害は完全。撃たれた。クソ。警告、階段を上がって連絡通路を使うわ。ああ、分かった。そこをどけ。弾込めとくか。警告、警報レベル4が発動。
施設内での発砲を確認。警備スタッフはメンテナンス棟へ急いでください。ロックされてる。サラ・アイリーン・ウィテカー ID2007659。 サラ・アイリーン・ウィテカー、施設への侵入を確認。クローバーデールを封鎖しました。施設への侵入。繰り返します。無効化して ID2007659。 施設への侵入者に対しセキュリティプロトコルアルファ761を無効化しました。まったくしつこいわね。内部ではまだ ID が使える。行くわよ。今度は俺が先に行く。警察に通報しました。ダメ、今度は間もなく同時に行きましょう。抵抗しなければ危害は加えません。おい、なんだ、終わりだ。いいぞ。警告、まずい。警告、屋上にスナイパー。警報レベル4が発動。施設内での発砲を確認。警備スタッフはメンテナンス棟へ急いでください。警告、施設への侵入者に対し武器の使用が許可されています。警告、施設への侵入者に対し。もっと来た。もう一度。サラ・アイリーン・ウィテカー ID2007659。 セキュリティを無効化してアナウンスを止めて。よし、いいか。警告、警告、警報レベル4が発動。施設内での発砲を確認。警備スタッフは。チーム、待って。一体何なの。ま、予想通りの展開だな。使えそうだ。ああ、だな。警告、武器の使用が許可されています。警告、施設への侵入者に対し。あの時の写真か。クリア。警告、ここもだ。警告、警察に通報しました。間もなく到着します。抵抗しなければ被害は加えません。もらってくぜ。よし、問題ない。警告、警告、警報レベル4が発動。施設内の発砲を確認。警備スタッフはメンテナンス棟へ急いで。ドアを試してみる。サラ・アイリーン・ウィテカー ID2007659。 セキュリティを無効化してアナウンスを止めて。アクセスが拒否されました。警告、サラ・アイリーン・ウィテカーのセキュリティ権限使用が許可されています。IT 管理者にお問い合わせください。嘘でしょ。まあ、そら、どっちみち正面から入るのは危ない。ドアを開けた途端に銃で狙われるのがオチさ。他を当たろう。他に作戦でも。それは、そうだな。ここからあの屋上に行けるか。こっちよ。外に足場がある。エアコン室外機から屋上に行けるわ。じゃあサラが上がってくれ。いいか、上に着いたら適当に撃って奴らの注意を引きつけてくれ。その間に俺はこのドアから入って奴らを不意打ちする。なるほど、いい作戦ね。でも一つ問題があるわ。なんだ。このドアはロックされてる。くそ。大丈夫、考えがある。なんだ。センサーに手を置いて。何してんだ。やった、あいつら管理者コードのことは忘れてたみたい。ここなら臨時のアクセスコードを発行できる。いい、 ID を言うわよ。え、ああ、フルネームと ID54290009。 いい、
5429009合ってるか？ええ、合ってる。よし、待て。いい？ああ、いけるか？私が奴らの気を引いたら入って。いいか、無茶はするなよ。冗談。そうだな、行け。警告、施設への侵入者に対し武器の使用が許可されています。警告、施設への侵入者に対し。リムムーン、そこにいるんでしょ？今だな。いい加減返事しなさい。ビーコンリーフセントジョン、 ID54290009。 リムムーン、おはようございます。全員武器を下ろすよ。言いなさい。クローバーデールの人へ上にいるぞ。初めてのロビンです。無駄なことはやめなさい。いいから音声機能を届こうか。早く撃て。ジム、話を聞いて。逃げなかったことを後悔するぞ。後悔させてやる。よし。言うこと聞くから。よし、動くな。丸腰だ。さっきのは自己防衛だ。黙れ。外で死んでる人たちだけど、あなたが撃ち殺したんでしょ。一体何のことだ。あの人たちは何をしようとしてたの？家族をここに連れてこようとしてたとか。だから殺したの。余計なリスクは負えなかった。立って。待て、待ってくれ。
無理だ。やめてくれ。ジム、3まで数えるわ。やめろって。1。何も分かってない。2。頼むからやめろ。3。さっさとドアを開けなさい。分かった、やれよ。何をしてるか分かってるのか。エイジ、ちゃんと分かってるから。殺す必要はない。頼む。ごめんなさい、余計なリスクは負えない。さあ早く終わらせましょう。どういうことだ。あの時気づくべきだった。グレープルートとかいろんな植物をこの中で育ててたのに、いきなり全部変わった。ラボが封鎖されて権限も取り上げられて、デイビッドが言ってたのに何かがおかしいって。落ち着け。デイビッドってのは。デイビッド・ゴーマン、このラボのインターンだった。私彼に言ったの、ここは最先端の製薬研究所なんだからって。何十億ドルもかかってる研究を潰す気かって。彼は聞かなかった。システムをハッキングして侵入したの。これが機密プロジェクトだとかなんとか意味不明なことを言い出して。機密プロジェクト。正義の味方にでもなったつもりだったのよ。このことを世間に全部暴露するって聞かなくて、悪の帝国を暴いたデイビッド・ゴーマン、世界を救うってね。私彼の話をまともに聞かなかった。考えすぎだって言ったの。きっとラボに侵入してここで極秘に作られてた何かのサンプルを盗んでったんだわ。よくわからない、どういうことだ。しばらくしてから私も気づいたの。刺されたあの日、フェアウェルにあるクローバーデールの事務所に行ってデイビッドを探したんだけど、もういなかった。2週間も前からね。ちょうどその頃ポートランドで大きなカンファレンスがあったの。デイビッドはそこで記者に会ったのよ。その時感染してたのに気づいてなかったんだわ。まさか。そしてその2日後にはカンファレンスの出席者は全員感染してて、そのまま飛行機に乗って帰って行ったのよ。翌週には25億人が死んでた。それはサラのせいなんかじゃない。そんなの止められるはずがないだろ。分かってない。これは私の研究が関わってたのよ。こうなったのは私のせいなの。あいつらに利用されてた。なあ、おい、ちょっと待ってくれ。何？そのフェンスの電流はどうやって消すんだ？ああ、温室の横の建物に中継機があるけど、なんで？ああ、いや、ここには大量の食料があるし、ブーザーとリッキーに、というか、ロストレイクキャンプに知らせようかと。それ、一人で詰めるか。やっとくわ。よし、じゃあ、行ってくる。わかった。
よし、あの建物だな。間違いない。またカラスかよ。くそ。あとはドアを開けて。うまくいった。これでよし。ブーザー、ディーコンだ。応答しろ。ロストレイクキャンプ、誰かいるか？ディーク？ディークなのか？ああ、俺だ。元気そうで何よりだ。そっちもな、時間がないから手短に話すぞ。サラが昔勤めてたアイアンビュートの近くにある研究所だが、場所は覚えてるよな。いいか、そこに食料がある。大量にな。リッキーとアイアンマイクに伝えて人を送るんだ。まだってことはサラを見つけたのか？ああ、見つけたよ。サラは生きてた。おいよかったな、ディーク。いつロストレイクに連れてくるんだ？いや、今説明してる時間はない。ディーク。なんだ？サラに伝えてくれ。気をつけろってな。いいか？ブーザー。おい、ブーザー。ロストレイクキャンプ、応答しろ。ああ、くそ。ああ、こちらロストレイク。リッキー、よかった、聞いてくれ。ああ、俺だ、知らせたいことがある。もうあれっきりかと思ってた。戻らないって聞いてたし。ああ、今は時間がないんだ。聞いてくれ。見つかったの？見つかった。
リキ。よかったね、ディーコン。あんたが言った通り、彼女も生きてたんだ。リコ？ああ、手短に話す。農場を見つけた。フェンスに囲まれて電力もある。農場ね。ここには、ああ、場所はブーザーに聞け。サラが働いてたアイアンビュートの施設だ。とにかくここに来れば大量の食料がある。わかった。ブーザーは元気か？ああ、元気元気。アイアンマイクから警備を任されてたよ。本当か。それはよかった。ああ。あいつに一言、やっぱもう切るぞ、リキ。じゃあね。いや、また。もう一つ言うことがある。前にろうそくの話をしてたろ。あれ、正しかった。知ってる。じゃあまたね。ああ、またな。セントジョン、クーリだ。どこにいる？お前がセルセンさんの検問所を通過したと報告があった。ああ、タイ。ああ、今、アイアンビュートの研究施設に来てるんだ。その、サラ、あ、いや、ウィテカー少尉がどうしても必要な実験機材があって、それがここに、ここでしか手に入らない。少尉が応答しない。それで話したの？ブーザーと。ああ、俺たちは大丈夫だって伝えといた。天気が崩れる前に山を越えなきゃいけないから急ぐってこともな。どう思う？どうだろう、まずいかもな。まあ間に合うかもしれないし、とにかく出よう。誰もいない。おい、何も食わないのか？待って、すぐ行く。服が全部びしょ濡れ。ちょっといい？はあ、凍え死ぬかと思った。何か食べたい？ああ、そうだな。全然お腹空いてない。俺もだ。寒いのか、ほら。
どうも。どうしたんだ。デーカ、いや、校長、よく来てくれた。おう、カレブ。いろいろ見てってくれ。セントジョン、いるか。こちらセントジョン。あ、なんだ、隊員。司令部に戻ってくるんだ。直ちに診療所まで来い。診療所？どうしたんだ。問題があってな。すぐ行く。ったく、どうなってるんだ。ウィテカー少尉、聞こえるか。くそ、サラ、返事してくれ。チキシュウ。得意様じゃねえか。じゃあな、校長。おい、ここへは入れないぞ。セントジョン校長。世界中に広がったことは誰もが知っているが、日米を三極委員会が一枚噛んでたとしようはそう。知ってのと、これは北米を西を日本の協力関係の促進をもっともとする非政府組織だ。確かに促進した。直撃する国を選んだのは奴らだ。だが何者かがアメリカを裏切った。国連にも責任はある。何年も前からテロ国家に議席を渡してる。アメリカの不在は国連にとって好都合なのかもしれない。かつての友好、今じゃ安保理の座に収まってる。テロは手を汚しちゃいないが、開戦には多くの協力が必要だったはずだ。ラジオフリーオレゴンのマーク国家の嘘を信じる。ああ、お前が正しいかもしれないな。連中がクローバーデールの研究施設で何を作ってたのか知ったらぶったまげただろうな。
大佐、セントジョンです。校長、ああ、今クーリ隊員が囚人の回収に向かっている。奴は明日公正な裁判を受け、日暮れには公死刑に処される。公正な裁判？人は誰しも公正な裁判を受ける権利がある。そして公正に吊るされる。死ぬまでな。ああ、はい、大佐の言う通りかと。失礼します。ではまた。燃えろ。了解だ、隊員。すぐ向かう。そうだ。ガソリンはあるか？よし、ガソリンだ。よし。
そういや、まだ巣が残ってたっけな。セントジョン校長、聞こえるか？手が空き次第、私のところまで来てくれ。大佐、はい、すぐに行きます。すぐにあったぞ。次はこの近くにあるな。また巣があった。燃やそう。
せえな。近いぞ。よし、燃料だ。やっぱ電源が切れてるか。どうした？いいぞ。ダメか。よし、いいぞ。ダメだ。ボイスレコーダーだ。スペースが足りないんだ。命令書を見てないが、撤退するのか。その衛星の映像を見たんだ。奴らが来る。97号線や5号線で、あと2時間もない。奴らはここに向かってる。感染者が。もちろん感染者だ。他に何がある？集団だよ。100万単位の。キャンプはどうだよ。難民たちは。外を見ろ。ヘリは何台ある？さあ、5、6台か。難民の数。ああ、何千とか。いや、あれはもっといるな。そう、分かったか。だから行くぞ。静かにな。君は黙っているんだぞ。いいな。警告も。腐った連中だな。虫ずが走る。ああ、チキシャー、ヒューズが飛んでる。ヒューズなんて一体どこにあるんだよ。ヒューズだ。よし、よし、これでいい。これでよしと。引き寄せられちまう。あ、ネロの注入器だ。まだ使えるかな。これで目が覚めるな。